フィリア、このフィールドは一体何なんだ？階層も表示されないし。ここはホローエリアと呼ばれているらしいわ。ホローエリア？あんたはどうやってここに来たのか覚えている？ダンジョン探索中、光に包まれたと思ったら突然このフィールドに転送されたんだ。回廊結晶のコリドーに似ていた気がする。突然転送されたか。だったら私とほとんど同じ。ただ違うのは、その手に浮かんでいる文様、フィリオにはないんだな。ええ、というかここでそんな文様があるプレイヤーなんて見たことない。え？ここにはフィリア以外にもプレイヤーがいるのか？ええ、でも少しおかしなところがあるというか。おかしなところ？説明が難しいの。実際に会って確かめた方がいい。わかった、そうしよう。で、俺たちが今向かっているのはどこなんだ？ほら、あそこに見えるでしょ？ああ、あの球体か。中に入ったことはあるのか？いいえ、入れないの。でも、あんたがいれば入れる気がする。その文様と同じものが描かれていたから。文様が浮かんできたのはスカルリーパーを倒したことがきっかけのようだけど。でも私には文様が出なかった。あんたの取っているスキルに関係があるんじゃない？こんなことが起きるスキルなんて聞いたことがないぞ。規定の時間に達しました。これより適性テストを開始します。いきなり何？なんだこのアナウンサー。規定の時間？適性テスト？おいフィリア、これは一体なんだ？私に聞かれても困る。適性テストとか言ってたよな。私も確かにそう聞こえた。なんだか知らないけど面白いじゃないか。ここを突破してテストに合格すればいいんだろ。あんた、こんな時によくそんな前向きになれるわね。この状況でテストとやらを回避できると思うか？それに未知のフィールドにはやっぱりワクワクしちゃうんだよな。どうやらお人よしじゃなくてバカの方だったみたい。私はずっと悩んでいたのに。なんか言ったか？何でも。とはいえ俺はこのエリアについて何の情報も持っていない。フィリア、とりあえず周辺エリアで今まで戦った敵のデータを全部くれないか。それと状態異常やトラップなんかの傾向も。分かったから、一度にいろいろ聞かないで分かんなくなる。クリアを確認しました。承認フェーズを終了します。承認フェイズ？また出た、このアナウンス。ねえ、どうしたの？いや、ごめん。ちょっと考えてたんだ。何を？ホローエリアのことをさ。テストだとか、承認フェイズだとか、気になる単語が出てきたから。それで、何かわかった？いくつかの仮説はあるけど、
どれも決め手に欠けているから、もう少し情報を集めてみないと。そう。なんだよ、不満そうな顔をして。だって、私がずっと調べてても、わからなかったのにさ。ここに来て数時間のあんたが謎を解いちゃったら、悔しいに決まってるでしょ。いや、まだ解いたわけじゃないけど。ああ、これじゃあトレジャーハンターの名が廃るわ。トレジャーハンター？まあ、自称だけど、SAO には職業ってないし。モンスターと戦ったり、クエストクリアしたりするより、ダンジョンに潜ってお宝を見つける方が、私には向いてると思ってるから。それが、生き残るために、重要なアイテムであること、多いしね。だから、トレジャーハンターになることにしたの。そうか。でも危険じゃないか？ソロでの戦闘は、ただでさえきついのに。大丈夫よ。トラップ対策から索敵スキルは、マスタークラスだから。それは、すごいな。特に得意なのは鍵開けスキル。私に開けられない宝箱はないね。どんな強いモンスターが守っている宝箱でも、隠蔽スキルで気づかれずに開ける自信があるわ。へえ、頼もしいな。機会があったら見せてくれるか？まあ、いつまであんたと一緒にいるかわからないけど、その時が来たら期待していいわ。さーてと、ちょっと順番が変わったけど、この先に例の転送装置があるわ。ここを抜けると。ほら、これ。確かに、この文様と同じだ。ね、見間違いじゃないでしょ？ここが球体の入り口だと思う。ねえ、試してくれる？わかった。これでいいか？多分。ほら、文様が光ってる。どうやら、フィリアの考えが当たっていたみたいだ。さすが、トレジャーハンターだな。私も、球体の中に何があるのか知らないんだけど、きっと、この先にはホローエリアの秘密があると思う。ああ、見るからに怪しそうだしな。俺もそう思う。ねえ、私も、行っていい？当たり前だろ。一緒に行こう。どうした？これって、転移門かも。
ちょっと見た目が違うけど。間違いないな。よかったな、フィリア。ここから出られるぞ。出られるか。よかったね。どうしたんだ、フィリア。あんまり嬉しそうじゃないな。そう見える？フィリアは一緒には行かないのか？一緒には行かないから、あんたは帰りなよ。だからここでさよなら。あんたと一緒で結構楽しかった。そうか、わかった。とりあえず戻るよ。でもアクティベートすれば大丈夫だろうし、またすぐこっちに来るよ。俺はこのホローエリアに興味があるんだ。ここにはまだ謎が多い。ボスクラスの強力な敵がフィールドを徘徊しているのも不思議だし、途中見かけたモンスターも特殊なものだった。本来であればどこからでも見えるはずの迷宮苦闘が見当たらないのも不思議だ。そう、不思議だよね。それにこれだけ特殊な場所なら、新しい武具や強力なスキルが見つかってもおかしくないからな。その気持ち、なんとなくわかるかな。もし来ることがあったら、私にメッセージをちょうだい。ここに来るようにするから。この紋章がなくても管理区に出入りできるのか？へえ、ここ管理区って言うんだ。試してみたけど、一度開通したら通るだけはできるみたい。わかった。じゃあ来るときは連絡するよ。期待しないで待ってる。またな。気をつけろよ。またな。か。転移。システムエラーです。ホローエリアからは転移できません。私って、何なんだろう。